お気軽にご用命ください。次は常夜入り口でございます。次は運動公園前でございます。両替機ご利用の方は通路右側に寄ってご利用ください。毎度ご乗車ありがとうございました。次は長崎周辺でございます。車内にお忘れ物ございませんようご注意願います。降りの際足元にご注意願います。ご乗車誠にありがとうございます。